検索してはいけない言葉検索してみた。2020やらないだろうね。お前さんはやると言ってるのは。イネクバローズガーデン、純粋なプリキュアファンは見ない方がいいということでね、見ていきましょう。はい、というわけでね、イネクバローズガーデンというサイトが一番上に出てきました。めちゃめちゃチカチカする、めっちゃ目に悪いな。ここプリキュアシリーズのイラストゲームを集めた特設ページです。ゲームは基本的に Java で動いていますので設定を有効してください。いずれも無料ですが動作確認は基本 IE インターネットエクスプローラーのみです。というわけでね、項目がプリガメ、着せ替え、ゲームブロック崩し、ゲーム野球拳 CG とありますね。とりあえずね、キュア野球拳でキュアピースいこうか。あ、これできますね。まあ、野球拳って皆さん知ってますか？じゃんけんをするんですけれども、まあ、じゃんけんをしてね、負けた方が脱ぐっていう、まあ、ことなんですけれども、一体どんな感じなのかちょっとやっていきたいと思います。で、じゃんけんっていうのはね、基本的に確率論で言うと、まあ、1/3、いや2分の1で勝敗が決まるんですよ。で、こっちが3つ選ばなきゃいけない。そうで、初心者はね、気持ちが硬くなる。そう、緊張してしまうとね、グーを出してしまうというね、心理的統計がありますので、まあ、こちらはねパーを出していきたいと思います。勝ちだー。ん？あ、勝ったのか。勝ったっぽいな。じゃあパー。あ、勝ちました。チョキ。分かったわ。これちょっと待って、映していいのか。ちょっと待って、ちょっと下の方ね、ちょっとね脱げたんですけど、これ映していいのか分かんない、ね、モザイクかかってると思うんですけども。あー、全部脱げた。これもね、モザイクです。皆さんね、プリキュアの、裸体が見たい方はこのゲームやってみてください。というわけでね、概要を見ていきたいと思います。はい、というわけで検索しちゃいけない言葉ビッキに行きました。イレクバローズガーデン、プリキュアシリーズを用いたゲームやイラストを扱っているサイトなのだが、扱っているイラストの大半がスカ、リスカ、タンポン、廃尿など見てて気分の良くないものを中心としている。はい、じゃあね、次の、あはははははは、はなぜかハスコラ画像がヒットというわけでね、皆さんここからハスコラ画像が嫌いな方は注意です。あははは、調べていきます。はい、というわけでね、ニコニーネプギアのページということでね、そのブログを見つけました。というわけでね、あはははは、あはははははっていう、ブログの記事に一つだけ写真が載ってて、今多分巨大化してると思いますが、このハスコラ画像ということで、一体この人に何が起きたんだということですね。精神崩壊でもしてしまったのか、真相は不明ですが、皆さんは調べない方が良いでしょう。しかしこの女の人、加工を取ったらキレっぽいですね。はい、じゃあ次のね、カンフー道場破り。はい、というわけでね、道場破りを撲殺というね、ニコニコ動画内の動画がヒットしました。というわけで見ていきましょう。結構昔の写真だな。ついに始まりますね。3分で、どっちが道場破りなんだろうね。左の人かな。はい、3分になったんで、はい、キックしましたね。おい、上段蹴り、あい、受けて、くるくる、ちょっちょちょっちょちょっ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 ちょ、どっちが何の技を見せるのかわかんないんですけど、その動き いるのかっつうか、何じゃね、なんて言ったら、うお、もう迫力が違うじゃん。この右側の道着着た人の蹴りとか、なんか軽いよね、この黒人の方は。はい、ちょっとカットしました。で、何かが起こるんでしょうかね。でも持って、空手って持っていいの？ちょっと空手にちょっと疎いんで、ちょっとわかんないんですけど、ルールが。あ、めちゃめちゃ蹴ってるわ、めちゃめちゃ蹴ってる。空手って追い打ちいいんすかこれ。いや、これはやばい、これはやばいよ。もう動けなくなってますね。で、あ、なんかどっか引きずられてったわ。で、この赤い扉があるんですけども、何か、ちょっと怖いんじゃないのこれ。なんだここ、手形みたいなのがついてますね。連れ去られた男がここでちょっと手形つけて投げ出されたみたいな感じなんですかね。ちょっと概要を調べていきたいと思います。カンフー道場破り、内容を見ていきたいと思います。アメリカの空手道場で戦死障害もしくは知的障害のある男性が道場破りをするも返り討ちに遭う動画がヒットする。男性は最初こそカンフーの技を見せるものの、その後は一方的な暴行を受け続け、最終的には倒れ込んだ後、頭を強く踏みつけられると動かなくなり、どこかに引きずられていってしまう。男性は後に道場裏のゴミ箱で死体となって発見されたと言われているが、情報が少ないためにその真偽は不明である。また単にカンフーを教えると言って技を見せているところに一方的な暴行を受けたんだという説もある。というわけで、あの後男性が亡くなっていたっていうことで、まあ皆さんはね、道場破りはしない方がいいでしょう、こういうことになるんで。はい、じゃあ、というわけでね、サムソン調理苦しそう。はい、というわけでね、敏感ふとふぐくんというね、サムソン調理シリーズという、タグが付けられた動画を見つけましたので、これを見ていきたいと思います。1分35秒の動画です。スタート。一体ね、何が起こるのか分かんないですけど、めちゃめちゃふぐが
膨らんでますね。おびっくりした。なんだ今なんか遠くから声が聞こえた。え、なんかねすげえ遠くで立体音響みたいな感じで聞こえてくる。おびっくりした。いやもう汚いんだけど。おびっくりした、びっくりした。皆さんもねクグは食べてみたらいかがでしょうか。コリコリとしたね食感。いい味出してますよ。いやもうね、もう真夏の夜の陰夢ってタグついていられた事件でね、まあ、もう嫌な予感したんですけど、こういうのかよ、本当にもう。しょうもねー、しょうもねー。俺のあの方が綺麗だし。はい、というわけでサムソン。定価で買ってもある質問スレの出来事。はい、というわけで定価で買っても後悔しなかったであろうソフトはっていうスレに対して、1の最後、935くらいからおかしくなるということでね、じゃあ935くらい見ていきたいと思います。ちょっと最初の方見ておくか。ワゴンで中古で安く買った割に面白くて定価で買ってても満足できただろうなというソフトを教えてください。定価で買っててもありです。でメトロイドプライムとかね、ザ・センジャーとか懐かしいな。ここら辺、ここに1いますね。でまあゲーム行ってったレスに対して丁寧に返答を言っていますねっていうことで、ここでね真面目なところを見せといたんですけど、935くらいからおかしくなるとちょっと飛びます。ん、なんか1さんがめちゃめちゃ言ってますね。今日中止、声通りません。いつものところでやろうにも雨に濡れたくれません。ごめんなさい。何か質問ありましたら受けたまります。ご自由に一人ずつ順番に答えなす。何でもいいです。できる範囲で最大限努力いたします。今日実際に独協に来てくれた方、本当に申し訳ありません。この埋め合わせは必ずします。約束します。チャットでできるような板分かる方いらっしゃったら教えてください。ぜひに。プライバシーに関することは教えられません。近しい人たちの迷惑になることだけはしたくありません。こっから先は下げ進行でいきます。あ、で他の人もなんか一三壊れちゃったポッつって言ってますね。アニメテッドカートですかね。この動画が YouTube のコメント欄でリクエストされていましたので、これを見ていきましょう。概要はね、また後で見ていきます。ちなみに僕もどんな動画か分かんないんで、まあ、飛ばし飛ばし見ていこうと思います。じゃあスタート。ワンダーメーション、なんか普通のアニメーションみたいな。Windows のつけた時みたいな音したよ今。ワンダーメーションで、一体なんかコミカルな感じで始まりますね。ファズベアエンターテインメント、まあ会社が作ってんのかな。なんかアニメーション的な感じなんですかね。アパーントクローゼット、どっちだよ。メンバーミステリー、なんかクマのねキャラとオオカミのキャラとかいっぱいいますね。またウサビッチだよ。あ、なんか暗い画面になってる。あ、チューピーチューピーみたいなの出てきたよ。チキンラーメンじゃんってか。めっちゃなんかこいつ見たらチキンラーメン食いたくなってきたな。ちょっと明日食べますチキンラーメン。めちゃめちゃ顔気持ち悪いなこいつ。え、何こう、なんか影みたいなのが映ってますね。え、何、え、一体何事も分かんないけど、びっくり来るよ。あ、来ない、あ、来ないわ、来ない。雑音みたいなのが消えたぞ。何だ、何が起こる。ま、あ、なんか音が流れ始めました。めちゃめちゃキラキラしてます。一体何が起こるのかということなんですけれども、これドアか、なんな、え、開いた開いた開いた、誰か来るぞ、みんな気をつけろ、来る来る来る。あ、いやなんか、え、何、またチキンラーメンだよ。はい、というわけでチキンラーメンがねなんか暗転してこの画面になったんですけども、一体何のか全く分かんない。もう僕の狂気さぐらい意味分かんないんだけど。え、ど、何、おー、魔王軍のあのハイカちゃんどこかに We are never getting out。 お、中にいるじゃん。すげえモブサイコのモブみたいなのがいました。何これ、もうマジで意味わかんないんだけど、誰か助けて。何、なんこの、ん、 To Cherry Brother is a monster。 私の兄貴はモンスターでした。彼は私を殺しましたみたいな。怖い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 、直訳しても怖いんだけど。でなんかメッセージが流れてますね。でこのメッセージに何かあるんではないでしょうか。でこれでメッセージ続くんだったらちょっと概要に飛びたいと思います。はい、皆さん、概要が見つからなかったのでちょっと英語の勉強をしていきたいと思います。アニメテッドカートゥーン、一体日本語にすると何が起こるのか翻訳していきましょう。アニメーション殺す。はい、というわけでストレンジ C003 なんでしょうかね。はい、というわけでね、ストレンジ C003、 一体何が出てくるのかというと、この画像検索するとこのでっかい牛のね頭がなんか3つあるようなね、目が3つあるような化け物の絵が出てくるということで、でこれ確かね僕の記憶ではね、昔なんか3回見ると死ぬ絵みたいな感じでしたね。でめちゃめちゃ怖いということです。はーい、皆さんこれあのあなたのねツイッターのねアイコンとかにしてみてはい
いかがでしょうか。いや愛おしいね、これめちゃめちゃ可愛く見えてきます。じゃあね、次行きたいと思います。はい、というわけでね、今回バンパイア病、はい、というわけでね、バンパイア病、吸血鬼伝説の元になった恐ろしすぎる奇病ということで、ね、読んでいきたいと思います。世の中には普段あまり知られていない様々な疾患が存在する。そして中には凄まじい外見の変貌をもたらすものも。今回紹介するショッキングな病気は非常に稀な遺伝性の血液疾患、ポリフィリア症、別名バンパイア病である。はい、というわけでね、僕がね一足先に概要を見ていったんですけども、バンパイア病というものはですね、血液のねヘモグロビンがどうたらっていう関係でね、日光に当たると皮膚がねなんか劣化していって剥げるようになってしまい、ニンニクもね普通の人がね食べるとね普通に美味しいものなんですけれども、バンパイア病にかかった人が食べるとものすごく痛みを感じる食べ物に変貌するそうです。そしてなんでバンパイアが血液を飲むという行為にするかというと、うまいからとかそういうことではなくて、体内の血液を入れ替えることで、まあ、このバンパイア病をね少し軽減することができるということだったらしいです。そしてバンパイアが人に噛みつくとバンパイアになる、これこの感染症から来ているとそうです。そして現代でも根絶されてない奇病であり、イギリスの国王等がかかっており、一族がそのバンパイア病にかかっていたため、王の病とも呼ばれ、歴史的にも注目されている病気らしいですね。色白吸血鬼の鬼門。はい、じゃあね、早速鏡の中の少女。鏡に映る少女かい？はい、というわけでね、鏡の中の少女。はい、というわけでね、結構有名なびっくり動画でございます。皆さん注意してください。じゃあね、14秒の動画いきたいと思います。いきます。めちゃめちゃこの女の子可愛いよね、今見たけど。めちゃめちゃ可愛いかも。あの、ピアスを開けてね、うん、そのね、耳のね、穴をね、もうかっぽじってあげたよね。で、くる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 してね、何が起こるのかって言ったらね、あー、止まった！うわー！めちゃめちゃ下向いてんじゃん。なんだ？はい、じゃあね、次の。FGO。 はい、というわけで靴や FGO 検索してはいけない言葉引きで調べていきましょう。 Twitter 上で起きた不特定多数のユーザーにグロ画像がリプライで送られてきた事件。主に FGO、 アズールレーン、ラブライブ界隈を中心にバズったツイートに対して、悪質ユーザーから脳みその画像や見て見ぬそぶり、目潰してしまえ、これグローサイトを扱ってるサイトですね、そのサイトに掲載されている画像などが無差別に送られてきた。さらにこのユーザーは別人のアカウントを本若と言い張るなりすまし行為をしていた。画像を検索するとモザイク付きのグロ画像のほか、実際に貼られた脳みその画像がヒットしたので注意。というわけでね、どこまで見せられるか分かりませんし、またバン食らうかもしれませんが、画像検索いきたいと思います。はい、というわけでこれがね脳みその写真でしょうね。多分ねどっちもモザイクかけてると思うんですが、ゴミクズアカウントでございますが、この画像を大量に、アプリのねアカウントに送りつけたという超害悪ユーザーでございます。皆さん今いるか知らないですけど、見つけた方はご注意、また通報した方が良いでしょう。まあなんか私はそういう画像を見慣れているせいか何にも思いませんが。はい、じゃあね、次のグレンガン塩ラーメン。はい、というわけで女の塩で塩ラーメン作ってみた、地獄寺グレンマルという YouTuber が上げている動画のようです。もう見たくないんですが、飛ばし飛ばし見ていきたいと思います。多分モザイクかかるかな。というわけで見ていきましょう。はい、というわけで、はい、なんか今日はね、セックスとエロの街渋谷に来てます。渋谷に来てるそうです。僕ラーメンめっちゃ好きなんですよ。ラーメンの中でも塩ラーメンがめっちゃ好きなんです。極上の塩ラーメンを作ろうと思ってます。だからその初期の塩を使って塩ラーメン作ったら、まあ、それはそれはね美味しいものになると思うんですよ。思うでしょ。思うでしょ。女性の方がなんか気持ちよくなる、そのエクスタシーがこうマックスになって、ああって本当にめちゃめちゃ気持ち悪いな、この YouTuber。 今からこれをペットボトルかなんかに入れて持って帰って、なんかいつもと音が違う。もうやめろ。はい、というわけでね、グレンマル小人ダンスきた。はい、というわけでね、小人ダンスニコニコ動画内にある動画でヒットしました。この小人ダンス、確か小人症みたいな感じでね、病気を患ってる方なんでね、あんまりね誹謗中傷しないであげてください。というわけでね、見ていきましょう。2分26秒の動画です。でね、このなんか不安定にね、カタカタとカタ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 とね歩いております。気持ち悪い。あ、コメント消すの忘れてたわ。でね、この女性の人はね何歳ぐらいなんですかね。見た感じ30歳とか30、40とかも言ってるような感じのね海外の方なんですけども、
一体何をしているのかというか、またダンスって言ってるけど、これただ歩けてないだけかなという感じですね。強いて言うならタップダンスしてるかなって感じなんですけども、めちゃめちゃ不安になるね。でなんでなんか傘みたいな持ってんだろうね。傘みたいなちょっと上にやってほしいわ。傘の意味ないよね、その使用用途が分かってないみたいな。でちょっと飛ばしますか。うわっ、あっ、びっくりした。近いんだよ。え、なにこれ、ベロキラサウルスのモノマネみたいな感じで。俺結構ベロキラサウルス好きなんだよね。血に来んなって。え、なにこっち、こっち、こっち、来ないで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 、なんでそんなアップすんだよ。すごいね。こっち見てるわ。でも、何よ、その頭にやっついてるやつ。繰り返し来てるというか、小人ダンスなんですけども、スレンダーマンみたいな感じのスレンダーぐらいですね。え、なに、なに、なに、これ、待って待って、もう何キスすんなってば。はい、じゃあね、最後の。お店があったらいいなシリーズ、はい、検索しちゃいけない言葉機でね、調べていきたいと思います。こんなお店があったらいいなシリーズ、検索するとこんなお店があったらいいなシリーズという AV 作品群がヒットする。その内容は一貫して AV 女優が放尿するというもので、おしっこを混ぜて作ったパンや寿司や、おしっこで流しそうめんをするそうめんや、おしっこをかけたかき氷を売るかき氷屋など、とにかくおしっこに何かを混ぜて食べる系のものが多い。一番目にヒットするファンザのサイトではサンプル動画が貼り付けられているということなんですけれども、いやこれね、調べません。これは調べたらバンされちゃうんで、まあ、個人的にね、見たい方は見ていただきたいと思います。じゃあね、次の検索キーワードに行きたいと思います。いや、さすがに使用期見るだけ。はい、というわけでね、 YouTube の動画で使用期見るだけ注意というね、びっくり注意というね、びっくり注意という動画を見つけましたので、皆さんね、音量下げて聞いていただきたいと思います。いや、叫ばないぞ俺はもう。皆さん見といてください、僕の勇姿を言いたいと思います。使用期見るだけいきます。ね、可愛い女の子が、こちらをね見ていますが、使用期って何でしょうね。使用するって、うわー、あんま怖くなかったわ。はい、というわけで、ジャーナリスト車列かな、ちょっと調べていこうと思います。はい、というわけで、検索しちゃいけない言葉ウィキに来ました。ジャーナリスト車列読んでいきます。2003年に NHK が放送した BBC ドキュメンタリー、 BBC カメラマンが見たイラク戦争より、米軍と取材人の乗ったジープが誤爆される映像、 YouTube とニコニコ動画で視聴可能ということでね、ニコニコ動画のね方に行っていきたいと思います。チャップ。はい、というわけでね、米軍が車列を誤爆というね動画を見つけましたので、これ見ていきましょう。ちょっとバシバシになるかもしれません。8分5秒いきます。取材チームは安全のために、クルド人とアメリカ軍特殊部隊の車列に加わることにしました。うまく峠を越えられたし、軍の車列といれば安全だってね、案内役の人言ってますね。武器は装備されてるし、上空には援護機も飛んでるから、まあ安全っていう。その時あってはならない悲劇が、なんか起こるぞ。今飛ばそうと思ってたけど、えっ、うわっ、なになになに、え、なんだ、そ、父、うわうわ、今の爆発して血がカメラのレンズの方についてますね。いやでも、この撮ってる人も結構深手を負ってますね。車列めがけて爆撃しやがった。イラクの戦車を空爆するよう要請されていたアメリカ軍の戦闘機がミスを犯して味方にミサイルを撃ち込んでしまったのです。ちょっと飛ばしていこうかな。うわ、車とか燃えて、すごいな。あ、めちゃめちゃ死んだってことですね、通訳ジャーナリスト記者っていうことですね。はい、ということでね、トリトドン、エロ画像だろうなこれ。もうね、詳細の方がね、なぜか排泄物に関する画像が出てくるという。ちょっと画像見ていきたいと思います。はい、というわけでね、なんかね、トリトドンエロ画像を調べたらね、エロ画像しか出てこなかったんで、ちょっと概要見ていきたいと思います。トリトドンエロ画像。トリトドンとはポケットモンスターダイヤモンドパールから現在まで登場している水タイプの海牛ポケモン。画像検索するとトリトドンの画像や他のアニメのエロ画像に紛れて、トゥブガールと呼ばれる自分のを排泄して顔面に浴びている画像や、カミレの姿でお尻の穴にを挿入している女性の画像など、数々のトロ画像や画像がヒットする。もちろんその AV 画像の関連画像もかなりのAV 画像となっているので、検索する際は要注意。ちょっとね、僕が見てって後で感想述べたいと思います。はい、というわけでね、ちょっとマイアミゾンビ、ホームレスの顔。はい、というわけでね、ちょっとね、ウィキペディアのマイアミゾンビ事件をちょっと紹介していきたいと思います。マイアミゾンビ事件は2012年5月26日にフロリダ州マイアミのマッカーサーコーズウェイで発生した猟奇的傷害事件。英語ではコーズウェイカンラル、コーズウェイの食人鬼と呼ばれています。
で概要、事件は2012年5月26日フロリダ州マイアミのマッカサコズウェイ、マイアミとマイアミビーチをつなぐフリーウェイの脇道で発生した。加害者は全裸で被害者の顔に噛みつき、駆けつけた警官が数発発砲しても被害者から離れなかったため射殺された。被害者は左目、鼻、顔の皮膚の大半を失う重傷を負ったものの一命を取り留めた。現場付近にあった防犯カメラが18分に及ぶ犯行の一部始終を撮影しており、事件後にインターネットでその犯行映像が拡散した。原因、被害者は脱法ドラッグのバスソルトを摂取していたと報道された。でさっきね、画像検索ですごい血まみれの画像があったんでね、皆さんに見せていきたいと思います。じゃんぱっ。はい、というわけでね、今ね画面で全画面でねモザイクめちゃめちゃかかって映ってると思うんですけど、この左の男性が顔のね9割ぐらい、8割かな、まあ、ぐらいをね噛みちぎられて血が今バーッと出てますけどね、こうやって噛みちぎられたっていう事件があったっていう話ですわ。怖い怖い。ブラックはエスケープアーティストドラウンズファリン。はい、というわけで、フィメールエスケープアーティストバスタブというキーワードに変わっていたんですが、ちょっと概要を見ていきたいと思います。海外で水中脱出チャレンジに失敗して溺れてしまった女性の動画がヒットする。問題の動画はこういうサイトで閲覧可能である。内容は、手足を拘束されている女性が自宅の浴室の浴槽で水中脱出を挑むというものだが、だんだん脱出する方法をつかめずに溺れてしまうというもの。定点カメラで撮影されているので、女性が自ら撮影したものと見られる。この動画は女性が溺れる一部始終を捉えており、かなり生々しい映像になっているので、閲覧の際には注意が必要である。ということで、なぜアップロードしたそれを、まあ、ちょっとその動画を探していきたいと思います。うわ、はい、ということでね、本物を見つけたんで、モザイクかかるかもしれないし、もうもはやモザイクかかってるかもしれないですけど、ちょっと見ていきたいと思います。エスケープアーティストドローンフォールに、怖い、サムネの時点でうわー、びっくりした、やばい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 、めちゃめちゃね手錠でね手を繋がれてねもがいてます、女の人が。でね、あの手をねバタバタさせるんですけどね、全然動かない、あの出れないんですよ。あの足もね、あの縄で縛っていて、めちゃめちゃ怖い。これ絶対死んでしまうって。これなんでこういうことしたのか全く意味がわからないんですけど、ね、ホテルとかにあるバスタブの中にね、足をね上げてね、顔だけつけている状態ですね。でそれをね、手足を縛って、もがいてねやってますね。これ一体何のためにしたのか全くわかんないんですけど、めちゃめちゃもがいてます。これちょっと飛ばしていいですかね。あでね、めちゃめちゃ激しく暴れております。1分10秒ぐらい経った後、めちゃめちゃね激しく暴れてて、めちゃめちゃ苦しいんだろうねこれ。いや絶対苦しいと思うけど、めちゃめちゃ暴れてます。ちょっと飛ばします。あー、ぐったりした。なんで俺こんなもん見てんだよ。はい、というわけでね、ハスコラブツブツ画像。はい、というわけでね、ハスコラ検索しちゃいけない言葉ウィキに来ました。詳しい概要を見ていきたいと思います。ハスコラとはハスの花のコラ画像である。つまりブツブツだらけのキモいコラ画像。平気な人は全く平気だが、人によってはどのグロマイクラよりもきついと感じることもある。あ、ちなみにこのマイクラってマインドクラッシュっていうことでね、マインクラフトではございません。専門用語でトライフォビリア、集合体恐怖症などというらしい。ちょっと見ていきましょう。はい、というわけで、閲覧注意、絶対に最後まで見れないブツブツ画像というねサイトを見つけたんで、ちょっと見ていきましょう。集合体恐怖症をゾッとするハスコラ画像のブツブツ画像がこれです。あなたは最後まで見れますかっていうことで、ちょっと見ていきましょう。レベル1ですね。これ小食食べようとしたらこんなになってる。まあこれ可愛いもんだよね。まあよく見ると ちょっとずーっと見ていくとちょっと気持ち悪いかもしれないけど、次、うわー、マカロニがねめちゃめちゃポツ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 ありますね。昼食にマカロニを食べようとしたらこんな画像になってます。はい、夕食の準備をしていたらということでね、これは何かな。これあのアミジャガってあるじゃないですか。多分アミジャガもね、多分ね集合体恐怖症やばいんじゃないかなっていうですね。エスプレッソマシンを覗くと、うわー、ブツブツの中からなんかブツブツ出てきて抽出してるということです。はい、そしてね、今まではね遊びです。ここから本番です。奇妙の目に覆われた女性ということで、これね、この女性ちょっと可愛いね。ちょっと彼女にしたい。はい、でサンゴ礁、うわ、きっしょ。はい、ハスはね一番ねこのキーワードのね主となっているものでございますが、ハスコラというわけで、ね、最後にハスがあるということでした。はい、というわけでね、シリラート。はい、というわけでね、検索しちゃいけない言葉行きに来ました。シリラート、タイのトンブリー地区にあるシリラート病院、別名死体博物館とも呼ばれている。オルマリン付けされた奇形児やミイラが展示されており、かなりグロテスク。画像検索はしない方がいいだろう。ちなみにあのシービーもここに展示されている。ところがシービーって何なのか分かんないんで、ちょっとこっちも見ていこうか。シービー、複数の少年少女を誘拐し殺害後にその内臓を食べたタイの連続殺人犯、死刑
執行後も供養する価値はないとされ、牢で固められたミイラとしてシリダート医学博物館に展示されている。検索すると犯行の詳細を解説している記事や実際に展示されているミイラの画像が出てくるが、いずれも恐ろしい。シービーは無罪という説があり、ネット上の署名により博物館に展示されているミイラを取り出して火葬されることとなった。まあ、ということなんでね、ちょっとその博物館の見ていきますか。うわーい、わいわいわい、いっぱい出た。やっほい。はい、というわけで皆さん、シリラート病院へようこそ皆さん。ここではね、いろんな死体がね、標本として指定されてるんで見ていきましょう。なんかよくわからない人体模型がありますね。これは完全にバイオハザードの実験施設みたいな感じですね。はい、こっち赤ちゃんのね、標本がね、5個ぐらいね、やってますね。もうやってますよこいつら。はい、というわけで樹海の落とし物。はい、というわけでね、検索してはいけない言葉引きに来ました。樹海の落とし物をちょっとね、説明していこうと思います。樹海の落とし物というウェブサイト、このウェブサイトは極めて真面目なウェブサイトであり、冒頭にはこのサイトは富士ヶ山の青木ヶ原樹海で自殺をしようとしている人たちに向け、樹海で自殺をするということの真実を伝え、自殺を防止するために作られました。サイト内は一部グロテスクな画像が掲載されています。そのため18歳未満の未成年の方の入場を断りします。またグロデスクな画像が苦手な方は入場をご遠慮くださいと掲げている。その通り、このページでは道に迷い樹海に伏した方々の痕跡を含む画像を掲載している。そのため若干グロ画像が存在するが、それは下世話目的ではなく啓蒙目的であることに注意ということですね。しかしどうやらサイトが消滅した模様。あっちゃんぽりかー。いや、皆さんにね、今回見せようと思ったんですけど、いや、どういうね写真とかがあるかっていうのを見せようと思ったんですけど、消えたということでね、まあこういうサイトがあったということでね、皆さん心の中に留めておいてください。というわけで次の言葉いきましょう。次に行きたいと思います。ブラックチンチン。はい、というわけでブラックチンチン行きたいと思います。検索するとその被害に遭った人たちの掲示板が出てくる。その内容はアップローダーうーん者に飛んだ瞬間、大音量の悲鳴と顔面血まみれの女の画像が出てくるというもの。また PC 被害に及ぶとの噂も。画像検索で問題の画像が見れるので注意。稀に黒人の。リンク先の IP 表示のいたずらサイトらしく遠隔操作されるらしいので注意。怖えと思われていたが、今では嘘だというのが有力であるという、まあ、感じですね。というわけでね、怖いんで検索はしないんですけど、ちょっと画像検索だけでいきたいと思います。確かに怖いわこれ。ちょ、これ今回サムネだな。いや、なかなか、なんか感動したわ。いや、もう震える。会いたくて会いたくて震える。すいません、先に進みます。はい、というわけでね、次、女ラップ生放送。はい、というわけでね、ニコニコ動画内の動画、ニコ生女をラップで窒息かっこ犯罪というね、動画を見ていきましょう。もうね、完全にね、なんか放送しかなんかでね、グル、え、そんなノリ。いや、もうこいつマジぶん殴った方がいいって。これもうマジマンチじゃんこいつ。本当に酸欠状態になりました。何笑ってんねんお前。叩かれて女性の鼻というか口から血が出てます。あ、さっきあれか、ハサミかなんかで呼吸の穴を開けたって言ってるのが出たのかな。うわ、めちゃめちゃ血出てる。今ほっぺめちゃめちゃ叩かれてます。バンバンバンと音が聞けると思うけど、やばいこれ。うわ、めっちゃビンタしてる。で、男性がね、今タバコ吸ってね、めっちゃコメント見てますっていうね、動画でした。はい、というわけでね、ティープン・ジョンソン。はい、というわけで、ここあるね、医療関係のサイトなんですけれども、スティーブンス・ジョンソン症候群中毒性表皮壊死症っていう感じのね、病気らしいです。ちょっと概念をちょっと見ていきましょう。スティーブンス・ジョンソン症候群は38度以上の高熱を伴い、全身の皮膚に赤斑や水疱、糜爛を生じる疾患で、眼結膜や角膜、口の中とか口陰部などに糜爛や出血といった重篤な粘膜疹を認めるのが特徴である。まあそういうことですね。治療が遅れると視力の低下や失明などの後遺症が残ることがある。早期に診断して適切な治療を開始しないと生命に関わる場合もある。こういうことですね。で、多分ね、さっき画像がねすごいヤバかったんでモザイクしますけど、画像の方行きたいと思います。はい、というわけでね、ちょ、見せれないんですけど、ここのページ全てで、スティーブンス・ジョンソン症候群でね、赤い、まあ、血みたいな斑点が出るんですよ。で、そのアレルギー反応みたいな、そのね画像がめちゃめちゃ出てくるんで、多分これがヤバいっていう話だろうね。あ、こういうのもあるよっていうことで、まあ、見といてください。まあ
オラヨー、はい、というわけでオラヨー画像検索したんですが、あの心霊写真やらホラー画像やらエロ画像なのかな、これ、はい、わかんない、横浜タイヤみたいな感じの画像がいっぱい出てるんで、多分ねあのモザイクめちゃめちゃかけてると思うんですが、あこれ VTuber のねあのコロネちゃんの画像とかもなぜか出ますね。なんでオラヨーなんだよくわかんないけど、ちょっと調べていくか。はい、というわけでちょっと検索しちゃいけない言葉一気に飛びました。オラヨー、かつて画像検索するとグロ、スカ、マイクラ、キケなどを見ていて気持ちの良くない画像がたくさん出てたが、今は女賢者と横浜タイヤ看板やジェフザキラーの怖い画像やグロ画像がヒットする。オラヨー総合すれと検索すると大量のグロ画像がヒットする。はい、というわけでオラヨーでした。じゃああとババアダンス、またダンス系か、もう嫌だ俺。ちょっと概要を見ていきます。元気なおばあちゃんがダンスしている記事がヒットするのではなく、元気なおばあちゃんが脱粉をする AV がヒットする。ジャケットからおばあちゃんがどれくらい元気なのかよくわかる、ということでね、映せませんこれ、うん、もうこれ言葉だけで終わり。はい、じゃあ次、まあ、こういうの映せ、ベスラン、はい、というわけでベスラン学校選挙事件というものがウィキペディアでヒットしましたので、ちょっと読んでいきたいと思います。ベスラン学校選挙事件は2004年9月から、まあ、3日にかけてロシアの北オセチア共和国ベスラン市のベスラン第一中等学校で、チェチェン共和国独立派を中心とする多国籍の武装集団約30名によって起こされた選挙事件。9月1日に実行された選挙により、7歳から18歳の少年少女とその保護者1181人、奥根が人質となった。3日間の膠着状態の後、9月3日に犯行グループと特殊部隊との間で銃撃戦が行われ、特殊部隊が建物を制圧し事件は終了したものの、386人以上が死亡。3分の1ぐらい死んでんだけど、やばい。負傷者700人以上という犠牲を出す大惨事となった。ほぼじゃん。死亡者はチェチェン人のシャミル・バサエフ、かっこいいなこいつの名前、独立派強硬派グループコーカサス戦線の指導者、もう肩書きかっこいいということで、そういう事件が起こったということでね、いやすごいね。これ調べちょっとね長いんでね全部言わないんですけど、まあ、こういうね事件があったということで、これ以上ね紹介しないんですけれども、まあ、気になる方はこういう、まあ、ウィキペディアに載ってることなんでね、友達とかに話してみてはいかがでしょうか。話題がね増えるでしょ、こういうのやったら、うん、いや僕の場合は増えたっていう、まあ、ことなんでね、ちょっと言ってみました。はい、ということで団子二兄弟、そのまんま、意味がわからんけど、ちょっと調べていく。はい、というわけでね、検索しちゃいけない言葉引きに来ました。団子二兄弟調べていきましょう。検索すると二人の男が頬を串刺しにして踊る動画が出てくる。狂気、圧倒的狂気。この芸を演じるのはゴキブリコンビナートという過激派パフォーマンス集団。団子二兄弟以外にも過激なパフォーマンスを数々行っており、ブラックな芸風も見られるという、人間の醜悪を詰め込んだ濃い芸風に惹かれるファンも多いらしい。ちょっと見ていきますか。この動画は一部のユーザーに適さない可能性があります。はい、というわけでね、この動画見つけました。ゴキブリコンビナート団子二兄弟、多分ねモザイクかけるんで、ちょっと僕のリアクションから想像してください。というわけでいきましょう。はい、団子二兄弟とポップな感じで始まりましたね。日本語だ。え、あ、刺した刺した刺した、やばいやばい、ほっぺに、うわー、ほっぺに刺して、やばいやばいやばい、右頬をね貫通しました今。で、左頬から串が出てきた出てきた。これ痛くないの？え、やばいやばいやばい、これめちゃめちゃ痛いと思うんだけど、え、これどうすんの？うわ、血出てる血出てる。あ、で二人目の人が、なんでこれこんなことすんの？あ、踊ってるわ、飛ばしたら踊ってました。二人が、司会の人がねめちゃめちゃ驚いてました。ピースしてますお二人が、みんな怯えてますね観客の皆さん。はい、というわけで団子某監視飛車、スクーターの恐怖、なんでしょうかね。はい、というわけでね、検索していけない言葉を一気で見つけましたので見てみましょう。某監視者なんたらなんたらという動画がヒット。中国語でもしじじじゃぽしほふわみえんと読む。意味はある監視カメラ交通事故の状態を撮影した動画。バイクでトラックに追突され、引きずり落とされたバイクの運転手がトラックの後輪に引き潰され、体を真っ二つに裂かれ死ぬまでを捉えている、ということでね、まあ、ちょっと画像を見てみようかな。うわー、これか。今ちょっと大画面で出してると思うんですけど、これが事故のねその時の映像で、もう裂かれてるね、これ完全に真っ二つになってる、潰されて大変なことになってます。いや、皆さんは運転する方気をつけてください。じゃあね、次に行きたい。
デブリードマン画像検索注意というわけで画像検索していこうと思います。はい、というわけで画像検索に来たんですけど、なんかね手術の画像をしてるんで、デブリードマンっていうのは多分病気ですね。というわけでウィキペディアに行く。はい、というわけでデブリードマン読んでいきましょう。デブリードマンとは感染壊死組織を除去し、層を正常化することで他の組織への影響を防ぐ外科処置のこと、略してデブリ。画像検索するとかなり痛々しいグロテスクな画像が大量にヒットする。グロ耐性がない人は注意。またデブリードマン、デブリードメントでも同様にグロテスクな画像がヒットし、英語でデブリーデメントと検索するとさらに画像がグロくなる。ということでこの英語のやつちょっと見てみようか。はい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 。陰部があるじゃないですか。陰部のね中をね切り裂いてね、デローンってなってる画像とかね、足の壊死したところをねあのえぐって撮ってるところとかね、そういう画像とかがいっぱいあります。まあ皆さん気になる方は調べてください。まあ医学をね志してる方はねこういう病気もあるということで、まあ見といた方がいいでしょう。はい、というわけでね、コンテストアット6 G 早食いコンテストいきましょう。はい、ということでコックロッチイーティングコンテストアット6フラッグズということで、ね、コックロッチっていうのがまあいわゆるなんですよ。で皆さんねこっからまあご視聴注意なんですけど、まあ僕がねやつが姿が出てきた瞬間にモザイクをかけますので、まああとはね実況をねしていくんでね、それで想像しておいてください。はい、いきます。はい、というわけでかなり、うわーもう出たよ、もう初っ端から出ました。なんでこれ食べるんだ。でもねこういうの食べたらね雑菌だらけだと思うんですよ。でなんか茶色の液体をねなんか飲んでますね。わかった、これ G をあれだ、ミキサーでぐちゃぐちゃにしといたものをこれ食ってます。あ、ある挑戦者はあのなんとかパンに なんとかのねパンにね挟んで今食べてます。でうわ G を取ってなんか汁が垂れてます。でパンのを挟んで食べてますね。それで何かがね軽減されるんでしょうか。うわうお、噛みちぎった G がデロンデロンになってます。うおー、それ食べたー。うお、めっちゃ会場盛り上がってるんだけど、この人ら本当にあのまま大丈夫か。本当に G 愛好家の皆さんですかね。僕 G 見つけた瞬間にねぶっ殺すんですけど、女性も参加してます。ちょっとおばさんがね食べてますけどね、なんか目が飛び出そうな感じでやってますね。で G が結構でかいんですよ。どんくらいかな、 10センチぐらいかな、10センチぐらいある G がパクパクみんな食べてますね。じゃあ、まあ、皆さん気になる方はねもう調べてください。僕はもう見ません。はい、いやもうこれ最初の時点、制服少女に踏まれたい。はい、というわけで検索しちゃいけない言葉行きに行きました。制服少女に踏まれたい。爬虫類、両生類、小動物等の生き物を生きたままの状態で笑いながら踏みつぶす AV を制作しているサークルの名前。サンプル動画はモザイク売りで無料で閲覧できるが、全編を閲覧するには税込みで4480円が必要であり、現在も新作が制作されている。いやいやいや、いろんな意味でアダルトビデオだけどさ、とりあえずちょっと何か見れるかなと思うんでちょっと探していきたいと思います。ジャンプ。はい、というわけでねちょっといろいろ見てたんですけれども、なんかね、まあ、何を踏みつぶしてるか皆さんも気になると思うんで、あのイモムシかザリガニ、ゴキブリとかね、カエルを本当にあのローファーって硬いやつがあるじゃないですか、女性のね靴で、あれでゆっくりと踏みつぶすっていう AV 作ってるものが本当にありました。でね、いやこれ驚きなんですけど、2020年1月に新作で出てました。まだ作ってるんだ。はい、というわけでね、エドゲイン。はい、というわけでね検索しちゃいけない言葉行きに行きました。エドゲインを見ていきましょう。アメリカのシリアルキラーであった人物。彼は墓場から遺体を掘り出し、その遺体を使っていろいろなものを工作し続けていたのだという。詳しい経緯などは読んでみて非常に気持ちのいい話ではないため、ここでは伏せておく。グロ画像を見ずに詳しい情報を見たい場合はウィキペディアのエドゲインの記事を探してみればグロ画像が出ず少しマシになる。また検索するとトップで不気味でグロテスクな画像がヒットするため、画像検索で確認する場合も要注意だ。というわけでね、この人が何をしたのかちょっとそれをね見ていこうと思います。ジャンプ。はい、というわけでねエドゲイン見ていったんですけれども、まあ画像検索していきましたが、ちょっとだけねあの作った作品とか見れたんで、いや、まあ、結構いい感じのもの作ってましたね意外と、うん、まあ、皆さんはね作るんだったらまあ市販のね材料で作ってください。はい、じゃ
グリセリド油。はい、というわけでね、グリセリド油ちょっと調べていきましょう。富江シリーズなどで知られる漫画家の伊藤潤二作の短編漫画グリセリド。概要が、焼肉屋を1階で経営する自宅で育ったユイは常に換気が悪く、油でベトベトになった柱や壁に焼きが差していた。加えて2つ年上の兄には陰湿ないじめに遭う毎日。サラダ油を飲む癖があった兄は学校でいじめに遭うようになり、家に引きこもり始める。引きこもり始めると一層油を求め始めるようになり、てんてんてんという生理的嫌悪感を抱かせるような表現がてんこ盛りな作品となっている。ということで、ちょっと僕がゲーム実況こじき、ちょっと画像検索しても何も出ないんで説明を見ていこうと思います。はい、というわけでゲーム実況こじき、検索してはいけない言葉を引いて調べていきましょう。画像検索すると、首から下の皮が剥がれた人間の遺体の画像がヒットする。またイノシシの解体の画像もヒットするが、こちらも関連画像に皮を剥がれた人間の遺体の画像が表示されるため、クリックは避けた方が良いだろうということでね、まあ出なかったんで、はい、皆さんもね、これはやって OK です。まあなんもない。猫、黒いドレス。猫を踏み殺す黒いドレスの女、クソ怖え。はい、というわけでね、頼らせていただきます。検索しちゃいけない言葉ウィキ。黒いドレスを着た中国人の女性が猫を踏み潰すという記事、食人危険猟奇事件研究所というサイトにも同じような記事があった。現在は閉鎖。ちなみに猫の他にネズミやウサギ、子犬なども踏み殺している。どちらも関連画像、動画にはグロがあり、閲覧には注意が必要である。ということで、ちょっとか言えるスープ、うなぎの稚魚の大群。はい、検索しちゃいけない言葉引きです。でね、またアダルトですわ。このワードで検索すると、日本人の AV 女優がうなぎの稚魚でアブノーマルな行動に及ぶ動画がヒットする。動画はショックちゃんやポータルサイトで閲覧可能。 YouTube にもリアクション動画が投稿されている。動画はかなり痛々しい内容なので、決して興味本位で視聴しない方がいい。また画像検索すると、うなぎのグロテスクなスープの画像が多数ヒットするので、そちらも閲覧注意。 I love the fishies.com 検索すると、キャッチーな音楽とともにこれと類似した動画が流れるポータルサイトがヒットする。ということで、動画いきましたか。うわー、エロ画像だけど、みんなね、うわ、うなぎの稚魚をね、ケツの中入れてます。これやばい、ちょっとめちゃめちゃ痛々しい内容ですわ。みんな、これ俺の反応で想像してくれ。もトラ人間。はい、というわけでね、トラ人間。トラに食い殺された男性の遺体の画像、また Google 画像検索すると、食人パフォーマンスの画像も出てくる。うわ、ほんとだ。モザイクかけてますけど、映ってますねーっていうことですわ。はい。足がねえんだけど。じゃあ、ちょっと次。女の子にしたい。はい、ということでね、見ていきます。息子のチンチを切り取って女の子にしたいんですが、今回これ全部読んでいくんで、ちょっと長いかもしれませんけど、ちょっとお付き合いください。3歳の息子のチンチンを切り取って女の子にしたいのですか？いい方法を教えてください。まさに世紀末といった相談ですね。どうしてそんなに女の子に変えたいんですか？理由を教えてくれたら、安全で簡単で確実な方法を教えますよ。京子さんへ。息子はもう女の子として育てています。夫の浮気が原因で離婚しました。あんな風な男になるのは許せない。ちょうど女の子のような名前なので、離婚して2人で住むようになってからは女の子の服を着せて女の子として育てています。早くおちんちんを切り取ってあげないと困るのです。安全で確実な方法を教えてください。すぐ実行します。悩める母親さんへ。お気持ちよくわかりました。男の子を女の子に変える安全で簡単で確実な方法を教えます。おちんちんを切り取るのではありません。たまたまを潰すのです。おちんちんはお医者に後で切り取ってもらいます。お母さんの手で潰せますか？潰せるのなら場面設定とやり方を教えます。京子さん、メッセージを待っていました。私の手で息子のたまたまを潰せばいいんですね。できますよ。簡単です。うずらの卵のゆで卵で何度も練習したことがあります。場面設定とやり方を教えてください。この後、自分の息子も性転換させたいというアキという人が登場して、一方でこの頃起こっていた新生児連れ去り事件を憂いている。さて、たまたま潰しの場面設定とやり方を説明します。まずはいつものように夕方頃お風呂に入ってください。息子さんにとっては男性として最後になるので、念入りにおちんちんを洗ってあげてください。いよいよです。息子さんを浴槽のへりのところに座らせ、サインのたまたまを両手で握って、うわ、もう読めないわ、ちょっと待って、潰すということですね。はい。で、たまたまが潰れていればすぐに摘出手術が行われるでしょう。潰れが不完全だと摘出してもらえないので、確実に2つとも完全に潰すことが大事ですよ。医者は偽のたまたまを陰嚢に入れて、将来子供は作れないが、思春期に男性ホルモンを投与して男として生きていくことを勧めると思います。お母さんはすぐに、だったら女の子にしてほしいと強く訴えてください。担当医が女性の場合、強く強く訴えれば、これで8割ぐらいの
の確率で性転換してもらいます。担当医が男性だと抵抗があるのかな。3割ぐらいしか性転換してもらえる可能性はありません。性転換してもらえなかった場合は最後の手段です。病室で寝ている息子さんのおちんちんをカッターナイフカッターナイフでくださいということですね。病院ですからすぐに処置してもらえて大丈夫です。でこっから次々と反対意見が出てくるが、しかしさっきの悩める母親さん、私と一緒に息子さんのおちんちん切断を実行しませんか。私は必ず実行するつもりでいます。私はこの掲示板で賛否を聞いているわけではありません。いい方法の情報を求めているのです。今から息子とお風呂に入ります。本当にありがとうございました。そして2001年2月10日お名前悩んでいた母親、お久しぶりです。本当にご心配をおかけしてごめんなさい。運命の結婚から1週間経ちました。娘もう息子ではありません。もしも将来娘が自殺するようなことがあったら私も一緒に死にます。ドン引き。皆さんはね、子供の意思を尊重してあげてください。はい、ということで女の子にして護衛君通信、元は鉄道写真の掲載サイト。はい、というわけで検索しちゃいけない言葉引き、護衛君通信いきたいと思います。かわいいね。護衛君、護衛君、護衛君、イエーイ、護衛君でーす。元は鉄道写真がたくさん掲載されていたサイト。トップページが鉄道の写真であり、鉄道関係のサイトと思うだろうが、中は全く違う。進んでいくと、いろいろなページに行くことができるが、どれもこれもマイクラ的なものばかり。管理人の友人のものと思われるサイトや、ブログにリンクしているところもある。おまけに、絶叫、不快音、好きなため、閲覧する際には十分注意。消されてますね。護衛君通信で画像見てみますか。目ですね。あーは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 ー。はい、というわけでね、サイト。ガンコちゃんエロ画像見まーす。はい、というわけで調べていくんですけど、何があるのかな。え、なんで指全部ちぎれたので繋げるって。いやいやいや、意味わかんねえから。はい、というわけでガンコちゃんエロ画像、思った通りエロ画像の他にグロ画像が出てくるという話でした。はい、じゃあ次でさ、友蔵心の俳句ボット。はい、というわけで検索しちゃいけない言葉一気に来ました。友蔵心の俳句ボット。 Google 検索でも検索トップに表示される友蔵心の俳句ボットというツイッターアカウント、一見ワードからして漫画ちびまる子ちゃんの登場人物である友蔵おじいちゃんの心の俳句をまとめたボットだと思われるが、その実態は見る人を不快にさせるような様々な男性器やといった画像、またそれらのジャンルを持つアブノーマルな性癖の動画を上げ続けているアカウントである。なお、かつてはまあこういう ID であったが、こちらのアカウントは2019年5月に凍結されている。しかし数日後に現在の ID で復活した。ここ検索してはいけない言葉ウィキに掲載されているものも平然と上げているので、体勢があっても不快なものが多い。はい、ということでね、どんなことを上げてるのかちょっと見ていきたいと思います。はい、というわけでね、クソ下品なアカウントでした。皆さんね、これ通報してもいい。 Twitter のフォローとマリトの登録、 YouTube の方はチャンネル登録をよろしくお願いします。じゃあみんな、またの。Boom!